週末は各地で季節が戻ったような暖かさとなる見込みです。飯島さん、はい、週末の気温について教えてください。全体的に高めで経過しそうですね、はい。寒気は南下しきらずに、しかも明日一時的に、北日本ではね、西高東低のような気圧配置になりますが、これも長続きしないということですね。週間の天気図を見ていただきますと、特にこの週末、金曜日から10日の日曜日にかけて、特に金曜日と土曜日は南に高気圧があって、大陸から北海道の北に低気圧が進む形、つまり南に高気圧、北に低気圧、南高北低ということで、日本付近は南からの暖かい空気に覆われやすいということと、しかも晴れるところが多いということがあって、気温は高めで推移しそうですね、はい。そして10日の日曜日になると、北日本では寒気が入りそうですけれども、西東日本はまでは寒気が南下しきらないということになりそうです、はい。ですから全体的にやはり気温は高めに警戒そうですね、はい。週末になりますと季節が戻ったような暖かさになるということで、はい、そうですね、はい。じゃあ気温のアイコンを見ていきましょうか。お願いします、はい。そうしますと、まず北日本から見ていきますと、札幌では10日以降やはり寒気が入ります。北海道だけは寒気が入りますので、10日の日曜日は札幌で最低気温が氷点下4度ということになっていますが、はい。そしてその前に8日の金曜日も氷点下2度ですけれども、日中はプラスの気温になります、はい。しかもその間の9日の土曜日は最低気温が3度、最高気温が13度ということなので、やはりこちらも本格的な冬型というには程遠い、しかも長続きしないということですね、はい。でこのように昼間と夜間の温度差がある程度大きくなりますと、先ほどもお伝えしたように、夜凍ったものが昼間は溶けて、それがまた夕方以降凍るということがありますので、はい、路面の凍結には注意をしていただきたいです。そして、東日本から西日本は氷点下、最低気温でも氷点下のところは一箇所もないということなので、やはりこれを見ても、ね、全体的に暖かい日が多いということが分かるんですけれども、特に例えば東京の週末を見ていただきますと、はい、9日の土曜日は最低気温が7度、最高気温が19度、10日の日曜日は、最低気温が8度、最高気温が19度ということですけれども、これは、まあ、そうですね、朝と昼間の温度差が12度から11度ぐらいあるということなので、やっぱり朝と昼間の温度差が大きくなりそうです、はい。週末は各地で気温が上がりますが、ただ朝晩と昼間の気温差は大きいところがあります。この後も日ごとの気温差であったり、朝晩と昼間の気温差で体調を崩さないよう、随時最新の情報をご確認ください。詳しい情報はお天気アプリウェザーニュースからご確認いただけます。